はい、どうも、ピクセルスです。今回紹介するミニカーはこちら2台ですね。まあ、タイトルにあると思うんですけどね。2018年秋に発売された特注トミカですね。ちょっと待って、準備が。ではね、早速見ていきましょう。まずこちらですね。JAF オリジナルトヨタダイナレックアーサーですね。まあ、以前、だいぶ前にですね、もう去年だ、ですけどね。JAF 特注のキャンターのレッカー車。こちら紹介したと思うんですけどもね。レッカー装置稼働。まあ、これは、まあ、通常品と一緒ですね。何の話だっけ？これか。まあ、今回はですね、JAF の支部で購入してきましたね。まあ、上にはね、日本自動車連盟、社団法人、一般社団法人日本自動車連盟だ。間違えた。の表記がありますね。まあ、この辺は多分、前回のとあんまり変わんないかなって感じがします。まあ、窓口で普通に変えたんでね。まあ、ジュークもね、もう持ってますしね。まあ、今回はね、これを紹介していく、いこうと思います。で、もう一個こちらですね。三菱ふそエアロスター。こちらね、相鉄バスという神奈川県のバス会社の、特注トミカになりますね。まあ、これは、まあ、こんな風になってますね。カナチューのバスとかにも、とあんまり、後ろは一緒かな。タカラトミヤーズが製造してますしね。こっちはちゃんと発売元、タカラトミで販売元が JAF になってますね。まあ、開けていきたいと思います。おー、すげえ。おー、すげえぞ、これ。めちゃすげえぞ、これ。やべえな、かっけえな。一応通常品もね、今出してきたんですけどもね。すげえな、おい。これはすごい。まあ、続いてこの三菱ふそエアロスターですね。あ、これもすごいぞ。重っ。あ、で、これもまた、シールが入ってますね。で、今回は、カナチューと違って、カラーリングで、行き先表示みたいなのが一つ、一つに決まってるんでね。パッケージを参考に貼ってください。パッケージを参考か。じゃあ、まあ、後でやっていきましょう。まず、JAF 特注の方から見ていきたいと思います。まあね。なんかもう、僕確かね、この黄色い通常品がね、販売された当時にね、いや、絶対 JAF から特注出るよって言われてた記憶があるんですね。で、その直後ですね、JAF の機関誌みたいなやつに、新型登場予定お楽しみにみたいな風なシークレット、なんていう、シャドウ？影になってて、あ、これ出るなと思ったり、案の定出ましたね。まあ、見ていきましょう。まず横は JAF、日本自動車連盟の表記がありますね。で、ここにも JAF のね、ロゴが入ってますね。で、前がね、なんかもう、リアル、すげえ、本物、みたいな感じですね。あ、ちょっとここ塗装ハゲがありますね。残念。まあ、これぐらい気にしないでいきましょう。続いてこちらですね。まあ、横は一緒ですね。まあ、残念ながらこっちの、タイヤ部分などはね、ちょっと塗装されてませんが、まあ、後ろ。虎模様がね、しっかり再現されてますね。前も再現されてますけどね。前面赤色灯みたいなのはないですね。まあ上にはね、赤色灯がついてますね。まあ多分パトライトなんですけどもね。僕が見たことあるやつは、ここがこういう丸型じゃなくて、新型のエアロホークになってるやつですね。まあ画像をね、貼っておこうかな。せっかくなんでね。多分、確かこういう向きのあれかな。うん、こういう向き。で、あと、どうだっけ？まあいいや。こういう向き？なんでもいいや。もう。こういう向きか。こういう向きだ。うん。で、まあ、このように、ブームがね、このように動きますね。ここもね、ちゃんと動くんですよ。で、以前こちらの紹介したときに、この部分はキャンターの金型と一緒だって言ったような気がするんですけども、新規金型です、実は。似てるけど違うものなんですよ。全然違うらしいですね。ほとんど一緒なんですけど、中身自体は。だけど、こういう動きがあるのか、ボディに合わないのか、ちょっと詳しくは知らないですけども、新規金型なんですね。まあ、金型が多分ここは一緒なんでね、そんな違いはないと思いますが。まあ、いいでしょう。まあ、いいですね、なかなか。
そう、ずっとこれね、欲しくてね、わざわざね、JAF の、愛知の JAF の支部に仕事中行って帰ってきましたもん、僕。アホやな。別に休憩中なんで問題ない。はい。で、続いてですが、こちらですね。相鉄バス。三菱ふそうエアロスターですね。これ、三代目のエアロスターですね。いや、かっこいいな、これも。多分シールはこの辺に貼るんでしょう。まあ、あと、ちょっと後で貼っていきたいと思います。ちょっと相鉄バスの画像はないですけどね。まあ、横、ちゃんと半分に立って入り口とかね、あの出口とか、あと相鉄のロゴですとか、そういうのがいろいろ再現されてますね。まあ、横はこんな風になってますね。ちゃんと非常口も再現されてる。素晴らしい。ではね、シール貼っていこうか。じゃあ、箱見つつやっていきますね。まずは、相鉄バス。前の部分ですね。これはまあ簡単ですね。急にラインが来たな。なんだろう。曲がった。曲がったったった。こりゃひどい。まあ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 、まあこ、いいや、こんなもんだ。ナンバープレートがありますけど、これはまあ前後特に違いはなさそうなので、そのまま貼っちゃいましょう。はい、貼っちゃいましょう。キーウィーはベスベスフレンズ。何残っちゃう。動画に映ってないところでやっちゃダメだ。ちょっと位置ずれた気がしますけど、まあいいでしょう。なんで LINE 急にさ、そんな、だから俺が動画撮ってる時、なぜそんなうるさくなるんだ、理解に苦しむ。まああの、行き先表示はね、あの、相鉄バスっていう表記、あの、になってるだけというか、なってるんですけどもね。あの、かな中特注とか、そういうのは、大体なんか行き先がなんか書いてありますけど、これはもう相鉄バスっていう、表記だけなんで、なんかまあ逆に安心しますね。特注バスだとこんな風にもできるのかという、ちょっと思うところもありますね。このアイドリングストップってどこに貼るのこれ。は？アイドリングストップってこれどこに貼るの？うっそだろ。後ろかな？後ろに貼るのかな？ちょっとわかんねえや。本物とか見たことねえからな、わかんねえよ。アイドリングストップの、なんでこれさ、パッケージの参考に貼れって書いてあるのに、後ろもあるのこれ。そりゃないぜ。こんな感じかな。ナンバープレートの位置はどこだかよくわかんねえけど、あそこか。そこなのか。1651っていうナンバーですけども、実在するやつでそのナンバーがあるかはちょっとわかんないですね。ずれたな。ずれるんだよな、これ苦手なんだよ、こういうの。前より貼るの楽な気がするんだけどな、こういうこうやってなってる方が。で、まあここにの、まあ見にくいですけどもね、ノンステップバスって書いてあるんです、この青いとこに。あ、違うわ、ノンステップバスじゃねえわ、ごめん。あの、アイドリングストップバスだ。何言ってんだ俺、疲れてんな。まあちょっとこれどこに貼るか分かんない。とりあえず放置したいと思います。まあね、実際貼ってみた感じがこんな風になりましたね。かなりいい感じですね。どこに貼るんだろうね。ちょっと分かんないですけどもね。むしろシール化する意味があるのかこれ、もう分からんよこのレベル、正直。まあいいや。まあ今回はこの2台をね紹介したんですけどもね。JAF じゃ実際運べないけどね、こんなサイズ。
このサイズは JAF だとね、ちょっと運べないんですよね、やっぱり。JAF が運べるのは多分普通車まででしょう。まあ、今回はね、この2台を紹介させていただきました。よいしょ。重いっすね、さすがに。バス。まあ、今回の特集、なかなかクオリティも高いですし、ちょっと僕的にはお値段以上という感じですね。まあ、ぜひ JAF さんにはね、レッカー車、ていうか、ジュークの特集がなんか、こけた感じがすごいですけどもね、やっぱレッカー車といえばね、人気の商品だと思いますんでね。まあ各地の支部、JAF の支部で買えるらしい、買えるので、まあぜひ行ってみてください、行ってみてくださいっていうか、行ってください。以上だ。いやー、でも、まあ、これ出た時最初買えなくてっていうか、買いに行けなくて、11月1日発売で。どうしても仕事、行けねえなと思ったら、どうせ仕事中愛知行くんだから愛知の支部で買っちゃえばいいじゃんと思って、愛知の支部に行ってみて、休憩時間中に買ってきちゃいましたね。でもありです、別に。問題ない。今回はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次回も見てください。それでは。